ねずっともみちゃんです。今日は12月24日のクリスマスイブなんですけども、今日から冬休みがスタートする学校が多いですよ。てか今日は冬休みが始まったパークの混雑状況を見に行きます。で、僕今日電車で来たんですけども、西九条からユニバーサルシティ駅までの間の電車で結構ガラガラだったんですよ。だからもしかしたら今日のパーク空いてる可能性があります。じゃあ早速見に行きましょう。あさちろくしのエコノミー TV やこれからもユニバーの混雑状況をお届けするので、ねチャンネル登録よろしくお願いします。じゃあ早速やっていきます。今年もぼっち。そしてここ数日のユニバーの天気と気温はこんな感じです。で、昨日なんと雪降ったんですよ。半端なくない？大阪に雪が降ったんよ。で、今年の冬は去年よりかなり寒くなってるんで、これから行く方は寒さ対策は徹底してください。もう去年の冬雪降らなかったんですよ。マジでびっくりした。だから運が良かったら雪が降ってるハリーポッターエリアを見ることができるかもしれません。で、ユニバって基本的には公式オープン時間より早くオープンすることが多いんですよ。で、今日は公式オープン時間が9時なんですけども、7時45分にオープンしました。相変わらず早いな。そして今日も今日とってユニバの各チケットの販売状況を見に行きます。で、年間パスポートと入場チケットに関しては通り過ぎても余裕で買うことができます。あとエクスプレスパスに関してはセブンとフォーどっちも売り切れです。で、今日なんですけども、年パスライト、年パススタンダード、普通年パス、除外日の日なんですよ。だから今日のパークは基本的には入場チケットを買って入ってるゲストが多いので、このワンデーゲストに人気のエクスプレスパスは売り切れてます。で、今からねぼっちでパークの様子を見に行きます。笑けてくんな。で、エントランスの様子なんですけども、今日は土曜日の休日なんですけども、ここのエントランスはいつもの休日に比べたら比較的に空いてるわ。やっぱり年パス民が今日ちょっといない日なんで、パークのエントランスから見ても結構空いてる。呪術廻戦ザ・リアル 4D も比較的に待ち時間が短いわ。だから運良かったら行ったらすぐに体験できる。あと呪術廻戦のフードカートもいつもなら10分20分買うまでにかけるんですけども、今は一組しか並んでない。これもすぐ買える。で、これクリスマスユニバの特徴なんですけども、去年もクリスマス当日のパークの混雑状況を見たんですけども、比較的に空いてたんですよ。だからもしかしたらこれからクリスマスの日は穴場かもしれない。俺一人やけどで、スペハン前の様子なんですけども、ここはエントランス入ってまっすぐ進んだ道なんですよ。だから比較的に人通りはあるんですけども、スペファンの待ち時間だけ見たらそこまで長くないわ。あ、けどやはりチュリトスが売ってるスペファン前のフードカートは待ち列があるわ。これ買うために10分20分かかるコース。で、グルマシーパークの様子なんですけども、普段の土日ならここの芝生も結構人がいるんですけども、まだ芝生は寝転びゾーン確保し放題あと、ここのグラマシーパークでは12月31日にカウントダウンパーティーのイベントが行われるんですけども、カウントダウンの準備も着々と行われてます。いや、カウントダウンなんかもう3年ぶりよ。やっと復活したよ。で、僕も超久しぶりに参戦するからめっちゃ楽しみ。けど、このステージちょっと秋に見たような気がすんねんけどな。気のせいかな。そしてスパイダーマンがあるニューヨークエリアの様子なんですけども、ここのニューヨークエリアも人通りだけ見たら、まあ普段の土日よりかはちょっと少ないわ。全体的にやっぱ空いてるかな。やっぱ今日は年パス民がいない影響も大きいです。写真映えスポットの方、このディナーシーストリートも今日は人通りが少ない。
だからもう映え写真撮り放題でよ、クリスマスに。で、フードカート密集地帯のラグーン沿いのノーリミットマーケットなんですけども、やっぱ今ちょっとお昼時なんで、まあ、ちょこっと人通りがありますけど、フードカートだけ見たら、まあ、3組ぐらい列が並んでるだけですぐフード買うことができます。いや今ちょっとお昼時なのにこれだけ空いてるわ、ちょっとびっくり。もう普段ならもうブワーってもう買うために1時間かかることもあるんよ、ちょっと意外で。ミニオンパークの様子を見に行くんですけども、ここのミニオンパークも普段なら100分待ちとか土日行くことはあれですけども、今日の待ち時間見たらミニオン関係のアトラクションもまだマシやわ。ほんまに偉大な混雑になっている、すごい。で、サンフランシスコエリアの様子なんですけども、ここはミニオンパークからジュラシックパークエリアにつながる道で、他の通りに比べたら人通りはあるんですけども、ここも普段の土日に比べたらまた人通りはマシです。で、びっくりするのがサンフランシスコエリアにある中華料理専門店のドラゴンズパールも、普段は外まで行列ができてるんですけども、もう一瞬で中に入ることができる。いやだからレストランとかもまだ比較的に待ち時間少なく入ることができるわ。はい、ちょっとびっくりやな。そしてジュラシックパークエリアの様子なんですけども、フライングダイナーの待ち時間を見ても、土日ならもう絶対に100分超えることが多かったんよ。でもダイナソーも100分はあんま超えてないわ。でやっぱジュラシックパークドライドは、まあ、この時期はもう超寒いから待ち時間少ない、まあ、ジュラパライダーも一瞬で乗れるわ。でも普段なら土日でも、まあ、50分とか60分待ちとかもなってた時あったんよ。それに比べたら今日のパーク結構空いてる。ちょっと予想外な感じがする、うん、あ、けどジュラシックパークエリア名物のターキーレッグのフードカートは結構待ち列できてるわ。さっきのノーリミットマーケットと違って、ここは買うために10分20分以上かかるここは人気やな、みんな肉好きやな相変わらず。で、ウォーターワールド付近の様子なんですけども、ついに昨日ウォーターワールドが復活しました。パチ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 、もう祝よ祝、やっと復活した。で、これに伴って夜のウォーターワールドも見れるかもしれない。で、いつも通りにマリオの世界の様子を見に行きます。他のエリアとかは結構空いてたのに、ここの任天堂ワールドの整理券を見せるためだけの列がすごい行列。そして任天堂ワールドの整理券を見せるためだけになんと5分かかった。すごいな見せるためだけを整理券で。今日は9時半の時点で任天堂ワールドのエリア入場整理券が発見されて、今の時点での整理券がこの時間帯です。相変わらず他が比較的に空いてるとしても、ここのエリアは入るのも大変で、もうちょいでクリスマスシーズンのマリオが終わるんですけども、今日もここのゲームの世界の様子を見に行きます。おお、そして今日もやってきました。今日もめっちゃいい天気のゲームの世界です。相変わらずここはどこ撮っても写真映えで、もうちょいでここのクリスマス装飾もお別れ。寂しいわ、1年間やってほしいわ。そして今日もマリオの様子を見に行くんですけども、やっぱり入場制限かかってるから、ここのエリアはめっちゃ歩きにくい。で、パワーアップバンドの待ち列もこれおそらく30分以上待ち列。いや、ここはすごいな。あとマリオカートの待ち時間も安定に100分超えてる。やっぱりここのエリアはずっと人気やな。オープンしてからいつまで続くやろな、この混みは。そして任天堂ワールドの下の階の様子なんですけども、ここの下の階も混んでるんですけども、それより驚くべきことがヨッシーアドベンチャー100分待ち超えてるんよ。で、これ普段の土日とかでもあんまり超えないんですけども、
他のエリアが過ぎてる今日超えるって、やっぱここの任天堂ワールドの人気のエグさが物語ってるよね。そして任天堂ワールドの唯一のレストランのキノピオカフェもすごい人気で、今日は入店整理店が今の時間帯で14時からの配布中です。うわーすごい、他のレストランと比べ物にならないぐらいやばい。キノピオー、キノピオー、カメラが全部見せてね、キノピオみんなの方向いてくれるのでちょっと待っててあげてください。サラダね、そうなのよ、嬉しいね。ありがとう。どこ行ってくるんだっけ、後で。で、アミティビレッジの様子なんですけども、ここはジュラシックパークエリア、ニンテンドーワールドからハリーポッターエリア、ワンダーランドにつながる道であるんで、まあ、クリスマスでもここの通りはすごい賑わってる。うん、でここはまあ1年中ずっと人多いです。だからここら辺のフードカートとかレストランとかは比較的に待ち時間が長くなりやすい傾向があれで注意してください。え、ジョーズ現在20分待ちやわ。普段はもう土日とかならもう 4,50 分待ち、まあ1時間待ちとかも当たり前なのよ。20分待ちはちょっとびっくりやわ、平日やん。でまあせっかくのクリスマスなんでジョーズ乗ってきます。どういうことやねん。でちょっとかなりびっくりしてるんやけど、やばいほどすくすく進んでるやん。マジでこれ一瞬で乗れそう。でジョーズも20分待たずに行くわ。じゃあぼっちジョーズ乗ってきます、クリスマスに。はい、じゃあジョーズ行ってきました。やっぱりここはもうクリスマス関係なくやっぱずっと面白い。で今日はなんと20分待ちあったんですけども14分で乗れた。土曜日で14分でジョーズ乗れるってめっちゃ珍しいよ。だからまあもうシングルライダーとか、まあ、今回通常待ちで出てたんですけども、シングルライダーできたらもう最強と思うわ。クリスマスはもうクリスマスはシングルライダーとかもう最強。何言ってんねん。そして今回もハリーポッターエリアの様子を見に行きます。そしてアンテルテイムスか、豆歌、クリボチでも歌うよ。そして魔法界の様子なんですけども、まあ、ここのエリアに関しても普段の12月の土日に比べたらまだ比較的に空いてる。まあ、それでも今日のパークの、まあ、全エリアの中ならまだ混んでる方なんですけども、やっぱ11月の土日とか12月のちょっと土日とかに比べたら全然マシ。結構意外な混雑やな、うん、もっとブワーって人が多くなるような感じはしたけど、魔法界のフードカートのマジックニープカートも今0組もう一瞬で買える。あとワンドマジックも普段なら大行列なんですけども、まだ列は短めです。なんかだいたい5分10分あったら体験できます。いや比較的にここのエリアの待ち列も少なくなってる。でメサ A 天気のホグワーツです。で今年のハリーポッターエリアにはクリスマス装飾がなかったから、来年こそできてほしいっていうのが僕のサンタさんへのお願いです。あとワンダーランドの様子なんですけども、ここのワンダーランドのアトラクションの待ち時間を見ても、今日はクリスマス本番、まあ、当日なのに待ち時間がまだマシ。いやここ土日とかやったらもう60分待ちとかもなったりするんですよ、余裕で。それに比べたら全然マシやな今日の待ち時間は、うん。ちょっと全体的に意外な混雑でもな、あの年末だったら、まあ、普通年パスの方は30日しか除外日ないよ。だからその時にまたすごい混雑する可能性がある。でセンタルパーク付近の様子なんですけども、まあ、ここに関したらいろんなエリアにつながる場所であるので、まあ、人通りがいつも通りに多いです。あとこれちょっとびっくりしたのが、やっぱりユニモンって年パスにの結構ファンの方が多いんですよ。だから普段の土日は超大行列のユニモンも列がそこまで並んでないです。だからユニモン行くなら
除外日がいいかもしれないな、ほんまに。そして、針取り前の様子なんですけども、針取りも土日は余裕のよっちゃんで100分待ち超えることがあるんですけども、この針取りバックドロップの待ち時間だけ見ても、まだ比較的に空いてるわ。いや、ガチで今日穴場やな。普段の土日とかに比べたら、圧倒的に快適にパークで過ごせるわ。はい、じゃあ今日は冬休みが始まったパークの様子を見てきました。で、見てきた結果比較的に空いてましたね。で、空いてた原因はおそらく年末の除外日が大きいと思うんですよ。で、年末にかけてまた年末スタンダードと年末ライトの除外日が多くなって、30日は普通年末の方が除外日になるんよ。だからおそらくこれから年末にかけてまた混雑変わってくる可能性があると思うので、また年末の混雑状況もお届けします。で、僕昨日ユニバの変更点の動画を上げたんですけども、また新たな変更点があったんですよ。それがアルコールがなくなってたんですよ。で、全部のアルコールがなくなってたわけじゃなくて、ユニバの入場ゲートのアルコールがなくなってました。ですけどフードカートとかレストランとかショップのアルコールは置いてたんで、まあでもこれからどんどんね、こういう風に、まあコロナ明けに向かってると思うので、また今後変化がありしたい報告します。あともう一個、トイレのドライヤーが復活しました。で、今までトイレはこのペーパーしか置いてなかったんですよ。それがなくなって今回ハンドドライヤーが復活したんで、これもどんどんコロナ明けに向かってます。いやー、来年とかもね、またどんどん変化があると思うので、このおもみ TV でお伝えしようかなと思ってます。で、まあ、おそらく今日ね、アトラクションも教えてたんで、まあ、クリスマスは新宮ライダー最強説が出ました。はい、じゃあこれからもいろんな動画上げると思うので、ちょっとグッドか、スイッチボタン忘れただけで、バーイ。